それでは3時になりましたので、英語クラスの礼拝を始めます。オルガンの音楽をお願いします。目を閉じ、手を組んで、心の中にイエス様を覚えて礼拝を始めます。それでは賛美歌を歌いましょう。3ページです。英語で歌います。Okay, let's sing song. Go back to page 3. God made me. God made me. In my Bible book, it says that God made me. God made me. God made me. In my Bible book, it said that.In my Bible book, it says that God made me. The thing, God loves me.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  In my Bible book, it said that God loves me. In my Bible book, it says that God loves me. God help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 s me. In my Bible book, it said that God helps me. In my Bible book, it says that God helps me. God kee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 ps me. In my Bible book it said that God keeps me. In my Bible book it says that God keeps me.続いて前のページ、黄色い付箋のついている賛美歌を歌いましょう。鹿のようにって日本語では言います。Okay, now let's sing as a deer. Go back to page 6. Okay. Can you open up? Okay, good job. Okay, number, page 6.As the deer parts for the waters of my soul, as the deer parts for the waters of my soul, longs after you. You alone are my heart's desire. You alone are my heart's desire, and I long to worship you alone.My strength, my shield. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit heal. You alone are my heart's desire. You alone are my heart's desire, and I long to worship you.それではみんなでお祈りをしましょう。主の祈りを一緒にお祈りしたいと思います。歌集のお祈りっていうところですね、一番最初のところ、お祈りっていうところを開いた1ページ目、主の祈りって書いてます。それではみんなで主の祈りをお祈りしましょう。主の祈り。天に増します我らの父よ、願わくは皆をあがめ捨てたまえ、
御国を来たらせたまえ。御心の天になるごとく地にもなせたまえ。我らの日用の糧を今日も与えたまえ。我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ。我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ。国と力と栄とは限りなく何時のものなればなり。アーメン。それでは聖書を読みましょう。今日はルカによる福音書21章の1節から4節。それではまず英語でのりこ先生に読んでもらいます。 Okay, first of all, I'll read it in English. A thankful woman. This woman was poor. She didn't have very much, but she was still thankful for all, God had given her. He had taken care of her. He had, by offering two very small coins. Yeah, she has two very small coins. The woman showed God how thankful she was. She knew God would always help her have everything she needed.それでは今日のお話、女の人が登場してきましたね。プアって言ってました。とっても貧しい女の人が登場したんですが、お金を持ってますね。これは献金として神様に捧げるためのお金なんですが、この人神様のところにいて献金を捧げました。そしてこの後ろにいる男の人見えますか？ちょっとあの男の人がちょっと小さくいますけれども、この男の人もね、神様のところに行ってね、献金っていうのを神様に感謝します、ありがとうございますっていう印の献金を、お金を神様に捧げました。ちょっと見てみましょうか。その様子をね、イエス様が見てたんです。あ、ここになんか袋があります。この献金箱かな、この献金箱の中に、あ、ちょっと音がする、チャリンチャリンって音がする。お、本当はいけないんだけど、ちょっと見てみましょうか。ちょっと取ってもらえますか？2つ取ってもらえますか？2つの袋、 ありがとうございます。本当はいけないんだけど、ちょっと今だけ見てみましょうか。ちょっと開けてもらってもいいかな。あ、お、ありがとう。そこにね、50って書いてるお金2枚ですね。1つの袋に入ってました。ありがとうございます。じゃあもう1つ開けてみましょうか。ありがとう。1つの袋に、これ50円玉ですね。2枚入ってました。もう1つ。ありがとうございます。お、今度はね、紙ですね。紙のお札ありがとう。お、ちょっと丸が多いですね。千円札が4枚、4000円。ありがとう。ちょっと今内緒なんですが、神様に捧げられた献金、2つありました。1つはね、4000円。こっちの方が大きなお金ですね。もう1つが、50円玉2枚入ってました。この女の人が捧げたのってどっちかな？きっとね、手にこのコイン玉、この絵では3枚ですけど、さっきのりこ先生に読んでもらったのは2つのって書いてましたね。きっとこの女の人が捧げたのってこっちの方だね。きっとこっちの方だね。印刷じゃない方だね。で、この人が捧げたの、こっちの千円札ですね。そこでイエス様が言われたのは、なんて言われたかっていうとね、この貧しい女の人、貧しいヤマメは誰よりもたくさん入れたって言ったんです。あれ、お金としてはこの人の方が少ないんだけれども、この女の人が誰よりも神様に捧げたって言ったんです。なんでかな？その理由が書かれてますね。あのお金持ちの男の人、4000円も捧げたんだけども、
その人は有り余っている中からほんの一部、本当はもっとたくさん持ってたんだけども、その中から一部を捧げたんだけども、この女の人は自分の持っているもの、そのすべてを神様に感謝しますって捧げたんです。だからイエス様はこの貧しい人の方が金額的には少ないんだけども、この人の方が誰よりもたくさん捧げたって言われたんですね。なんでそんなことできたのかな、この女の人。その後の生活大丈夫かな、この女の人。でもこの女の人知ってました。神様がね、この自分のことを助けてくれる、自分に必要なものは全部神様が与えてくれるって知ってました。だからこの女の人、自分の全財産を伝えることができたんですね。それではお祈りします。愛するイエス様、今日も私たち英語クラスの学びに集めてくださり、今このように神様の言葉を教えていただきました。ありがとうございます。神様から私たちはたくさんのことを恵みとしていただいています。神様、どうぞそのことに気づいて、私たちがそのものをイエス様にお捧げする喜びを知ることができますように、今週1週間も神様から与えてくださる豊かな恵みに感謝をして過ごすことができますようお守りください。このお祈りをイエス様のお名前によって御前にお捧げいたします。アーメン。それではもう一曲賛美歌を歌いましょう。6ページの最初に2番目に歌いました鹿のようにをもう一回歌いましょう。So this time let's sing the song in Japanese. Okay? 日本語で歌ってみようか。谷川の流れを慕う鹿のように。我が魂あなたを慕う主よ、我が魂あなたを慕う、あなたこそ我が盾、あなたこそ我が盾、あなたこそ我が力、あなたこそ我が望み、あなたこそ我が望み、我は主を仰ぐ。それでは感謝の献金をお捧げします。献金のお祈りをひなを代表して福田カレンナさんお願いします。の父なる神様、今日の礼拝をありがとうございます。お捧げしました献金を神様のご栄光のためにどうぞお持ちください。イエス様のお名前を通してお祈りいたします。それでは音楽の中で目を閉じ手を組んでお祈りをして礼拝を終わります。それでは2階に上がって英語を学びましょう。